皆さんこんにちは。公明党参議院議員青年委員会の委員長をしております矢倉克夫です。私はこの通信の質高、大量ギガ安社会に、こちらについて解説をしたいというふうに思います。皆さんもお持ちのこのスマホ、これについて皆さん思うことはあると思います。とにかく日本のスマホは高すぎる。あと無線 LAN の範囲が狭すぎます。あと誰もが使いやすくしてほしい。どっかの CM のようなノリになってきてしまいましたが、皆さんからそういう声をたくさんいただきます。公明党は長年携帯料金の引き下げ、電話会社を変えても電話番号をそのまま利用できる番号ポータビリティ制度、そして携帯電話会社を変えても同じ端末を利用できる SIM ロック解除、こういったことを利用者目線に立って推進をしてきた元祖携帯改革の党です。もしもの時のための整備というものが非常に重要になってまいります。皆さんご存知ですか？2016年の熊本地震、本当に大きな被害が起きました。この本震後に観光客の誘致に活用されてきた公衆無線 LAN サービス熊本フリー Wi-Fi、 アクセスが急増しました。災害時の情報収集や通信手段などこういうものとして役に立った、この回答がなんと9割になっております。私たち公明党は災害時にも有効な無料 Wi-Fi を全国で3万箇所整備をいたしたいと思います。次に皆さんに質問です。スマホで映画をダウンロードしますと2時間の映画で5分かかりますが、今話題の 5G、 この 5G だとどれくらいでダウンロードできるでしょうか？正解は3秒。この 5G の特徴は高速大容量、これだけではなくて利用者が相互にタイムラグというものを感じない超低遅延、あらゆる機器がネットにこう接続できる多数端末接続、その他自動運転だったりロボットを活用したスマート工場、また遠隔医療など本当にさまざまな分野に活用されております。この 5G の目的は携帯電話の品質改善、これだけではなくて人や物やネット、こういったものをこう結びつけていく、それによって労働力不足などの社会的課題を解決することにもつながっていきます。公明党は超高速大容量の 5G、 このサービスを全国で展開できるようにしてまいります。もう一つは携帯電話料金の引き下げです。総務省の調べによると約4割の人がもう携帯の電話料金は高すぎる、こういうふうに感じていらっしゃいます。皆さんご存知ですか？2019年度のデータ容量20ギガで比較すると、東京の月額料金というのはイギリス・ロンドンの約3倍なんです。ですから公明党は2020年、昨年ですね、昨年の10月、さらなる料金の引き下げ、これを求める緊急提言を政府に行うなど、料金引き下げに対して環境整備を推進してまいりました。そういった動きも走行して、現在携帯電話大手3社が新料金プランを発表するなど大きな動きとなっております。ご自分にはどういうプランが合うのか、どれが使い勝手が良くて低料金で利用できるのか、分かりやすく手続きができるように、我々公明党、この携帯電話の料金引き下げ、さらなる推進をしてまいります。これで解説は以上です。公明党は元祖携帯改革の党として、通信の質高、大量ギガ安社会に向けて全力で推進してまいります。動画をご覧いただきありがとうございました。ボイスアクションは5つの政策からいいねと思う項目を投票いただく形になります。この5つの政策すべてを実現をしてまいります。ぜひこれをやってくれという皆様の声をお寄せください。投票は概要欄からサイトにアクセスできますので、ぜひ投票をお願いいたします。皆様お一人お一人の声が政治を変え、国を動かしていきます。これからの当たり前を共に作ってまいりましょう。